2月5日渋谷区にあるパーティースペース渋谷アンダーディアラウンジでライブペインティングの対決イベント筆ロック2が行われました。これはペン画家として活動する田岡隆さんがダンスバトルを参考に企画した絵描きが絵で戦うというコンセプトのイベント。今回が2回目の開催となります。ダンスバトルのイベントに行って1日通してすごい感動があるんですよ。それを絵の世界でもできたらなと思ってこういうイベントを企画いたしました。出場者はDJ が選曲する音楽を聴き、感じたものを制限時間内に作品として描きます。画材や画法は全て自由。そして勝敗のジャッジは観客の中から選ばれる審査員が下します。音楽に乗りリズミカルにペンを走らせたり、手で直接絵の具を塗り広げたりと個性的なスタイルのペインティングが披露されました。こちらは決勝戦の様子。会場からも拍手で声援が送られます。北海道から参加した北川和樹さんが優勝に輝きました。前回も参加してたので次回もあればぜひ参加したいです。絵描きが絵で戦うっていうこの文化を広めていきたいなと思ってるんで、世間に認知されるまでは大きくしたいと広めていきたいと思っております。